モノマネしてくださいって。モノマネして。俺がケンタ君のモノマネするんですよね。そうよ。ああ、いいですよ。なんだろう。はい。できました。え、俺からいきますか。いいよ。いいですよ。じゃあ、俺が健太くんに、相談した時の健太くん。これは、まあ、こうやって、良太郎が、ちゃんとしなさいよ。いや、お前、それ。お前さ、俺、めっちゃバカなやつみたいになってるやつ。お前がさ、相談に対してちゃんとしなさいよだけ返すってさ、もうめちゃくちゃバカよそれ。いや、確かに。何も思いついてないやつじゃん、それ。返し。だからとりあえず、ちゃんとしなさいよって言っとこうみたいな。ちゃんとしなさいよ、本当に。りょうたろうのモノマネ？準備できました？うん、りょうたろうの、はい、新幹線移動の時の暇な時の小坂りょうたろう。そうなんですね。すごい、すごいですね。すごいめちゃめちゃ失礼ですね。急にちゃんとリアクションは取ってくれるんだよ。めっちゃ失礼。なんかしてでもリアクションは取ってくれるんだけど、やっぱ髪の毛気になるから。長いもんね。長い。それがね、大事だから。すごっ。失礼、俺。失礼ではない。面白いですね。面白い。